当局の圧力によって発行停止に追い込まれた香港の新聞リンゴ日報は今朝の新聞が最後となりました。多くの市民が支援の意思を示しています。中国共産党に批判的な論調で知られるリンゴ日報は新聞の発行停止を発表し、今朝の発行最後に26年の歴史に幕を下ろしました。編集作業が終わると従業員らから拍手が起こりました。今朝は過去最多のおよそ100万部が発行され、売店にはリンゴ日報を支援する意思を示そうと大勢の市民が並び新聞を買い求めました。呢份是香港最后一条底线，最后一份清泉报纸，连佢都冇埋。リンゴ日報は幹部が国家安全維持法違反の容疑で相次いで逮捕されたほか、グループ企業の資産も凍結されました。一国二制度によって保障されてきた香港の言論の自由が大きく損なわれる形となりました。香港で中国に批判的な報道を続け廃刊に追い込まれたリンゴ日報が今朝最後となる新聞を販売しました。紙面には香港人と雨の中悲しい別れとの見出しが掲載され、多くの香港市民が買い求めました。リンゴ日報は香港で民主派支持を強く打ち出す唯一の新聞でしたが、幹部らが国家安全維持法違反の疑いで相次いで逮捕されるなどし、事業の断念に追い込まれました。若手記者が FNN の取材に応じ、どうしようもないと肩を落としました。 The loss of Apple Daily is a tremendous loss of the whole Hong Kong society, also for the Hong the press or the news industry. イギリスのラーブ外相は当局による強制閉鎖で表現の自由に対する攻撃だと非難していて、国家安全維持法施行から1年で香港の言論の自由は急速に失われた形です。香港の言論の自由を守る最後の砦、民主派などからそう言われてきた香港の新聞リンゴ日報が警察に資金が凍結されたことなどを受けて、今日の朝刊を最後に発行停止に追い込まれました。中国返還後も保障されてきた香港の言論の自由は大きく後退する事態となりました。リンゴ日報最後の朝刊が到着しました。大勢の市民が買い求めています。今日未明の香港、繁華街にある新聞販売店には朝刊を買い求める人で長い列ができていました。郊外にある本社の前でも昨夜遅く、数百人の市民が集まり、編集作業に当たる記者らに声援を送っていました。香港がイギリスから中国に返還される2年前の1995年に創刊されたリンゴ日報。名前は聖書に出てくるアダムとイブが食べた禁断の果実から取られました。人気大衆紙としての地位を確立すると、政治のニュースも取り上げるようになり、中国政府に批判的な論調を展開しました。中国返還後、多くの香港メディアが政府批判を控えるようになる中、民主派などからは、言論の自由を守る最後の砦とも言われ、多くの市民に支持されてきました。しかし、香港国家安全維持法に違反した疑いで、幹部の逮捕が相次いだ上、資金が警察に凍結されて底をつき、今日の朝刊を最後に発行を停止することになりました。リンゴ日報によりますと、最後の朝刊は香港の人口のおよそ7分の1に当たる
100万部を発行したということです。その紙面、一面の半分を使って、雨の中のつらい別れの見出しとともに、大勢の市民が本社前に集まって声援を送る写真が載せられました。また、リンゴ日報のニュースサイトには、記事の閲覧ができなくなり、こう締めくくられていました。読者や購読者、購買者、読者や購読者、広告主、そして香港の人たちの変わらぬご支援に感謝します。ここでお別れです。お元気で。創刊から26年の歴史に幕を閉じたリンゴ日報。一国二制度のもと保障されてきた香港の言論の自由は大きく後退する事態となりました。批判的な論調で知られる香港紙リンゴ日報は最後の新聞を発行し、今日をもって休刊しました。23日夜、香港のリンゴ日報本社に最後の編集作業を終えた記者らが集まり、互いを慰労しました。政府を批判し民主派の声を伝え続けたリンゴ日報、香港の報道の自由の象徴的な存在だっただけに、支援者からは休刊を惜しむ声が聞かれました。 I'm really sad about this. I can't imagine that without Apple Daily.即我係好感動，因為見到有好多人真係企出嚟用行動去支持佢，支持蘋果啦。リンゴ日報をめぐっては、創業者や編集長が国家安全維持法違反の罪で起訴されるなど、香港当局が締め付けを強めていました。イギリスのラーブ外相は、リンゴ日報の強制的な閉鎖は香港の表現の自由に対するゾッとする一撃だとした上で、国家安全法が公的秩序の維持よりも自由の制限や反対意見の処罰のために使われていることは明白だと批判しました。